本日はあの物の紹介ということです。そうです、さあ、はい、何から紹介しよう。はい、これこのスプレーね、乾燥しないようにね。そう、そうそうそう、これね、何がいいかってね、そう、反対向きにしても出るの。そう、これだから、こうやってさ、あの細かいあの隅のところとかもやったりできるんだよね、うん、これいいスプレーです。それで、はい、これ長くてあのジャンプしてもね、ちょっと届けないようにね。そう、これね、これ100均の入れ物なんですけど、うん、まあ、この中にカルシウムとか入れて、うん、コオロギとか入れて、うん、シェイクしてあのダスティングすると大きいミルワームでも入れる、ね、あ、そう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 、高さがねある程度ないと逃げちゃうからね。でね、これあの水入れるときにね、こうやってね使うんですよ。そうなんです、この100茶々丸にね、うん、結構ね役立つんだよね。そう、役立ちますね。これね、ダイソーで売ってるジャンポスポイトです。はい、でね、これね、これかなり木からこうやっているんですけどそうそう、これね、これ捕まえやすいんです。そう、これもうちょっと柔らかかったらすごい捕まえやすいんだけど、大人でないとね、このちょっと硬さが、コオロギをパコッとこう捕まえるやつです。はい、次これ、あ、これはいいかな。はい、じゃあ次、次ね、あ、これね、キッチンペーパーね、うん、これは結構ねよく使います。ただあのね、糞を取るときはこのティッシュの方がいいですね。でこれ簡単にあのこれすくえるんだよね。そう、これとってもいい。ビバホームに売ってたんですけど、あのコオロギがね逃げた時とか、あとコオロギをこうすくう時とか、なんかこう、うん、何でもこう、ね、うん、できるんだよね。そうなんです、こうちょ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 って振ればね、うん、結構落ちてきて、とても捕まえる時に便利です、うん。まあ、本来は多分ね、こう土とかをさ、あの砂とかをこう集めたりする時に使うと思うんだけど、うん、とてもいい。でこれゼリーですね、前なくなっちゃったからね。あ、そう、ヘラクレス用にね、うん、たくさん買ってあったんですけど、今はコオロギとかに使っています。でね、これヘラクレスとノコジクワガタの時とか、そう、山のあのヤマトカブトの時とか使ってたね。これ使ってたね、随分前の、うん、これものですね。これね、何するやつこれ。はあ、これね、ゼリーキーって言って、これを蓋してで、うん、もうあの切れちゃうっていうね。そうそう、ね、ここにね、ここにこう乗せて、上からカポってやる、ジャキってやると半分になるっていう、うん、優れものです。でこれね、前使ってた卵の時に空気穴を作るね。そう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 、ヘアケースの徐々にこう穴を大きくしていくっていう、ね、ちょっとあの穴開けたりするときにはとても便利なやつですね。あとこれはね、こういうのはこう穴あのちょこっと穴開けたりするときに便利で使ってます。これはね、何の餌？ああ、うん、コオロギです。コオロギは、基本的に2つ、この餌とこっち、多分これが、肉食メダカの餌なんですけど、こっちもね。あ、そうね、これおやつ的にね、これはね、うん、おやつ的にね、あのカンヘビもね、そう、カンヘビもあげてますね。はい、で、なんで、あんまり使ってないけど、これ最近、まあ夜とか置いてあるけどね。これはレオパ用だよ。そうですね、これに試供品だ。レオパはさ、基本的にはあの生きた餌なんですけど、時々このレオパブレンドっていうのをあげてますね。うん、これカンヘビにもあげてます。こういうあのね、キャキャマル用、あ、そうですね、これチャチャ丸用かな、ちょっと待ってね。そう、これはあのクワゴドライっていうのを、これチャチャ丸に時々上げてます。ローソンゴシゲとかでね、チャチャ丸、あ、そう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 。で、コオロギは基本的にはこれとこれの2種類上げてます。なんかね、やっぱこっちの方がなんだろう、肉食草食みたいな感じで食いつきはねすごくいいんだけど、まあ、バランスよく上げようと思って2つ上げてます。ずいぶん前に、うん、あのお土産かその買ったかなんかでね、うんうん、なんかもらったんだよね。あ、買ったんだよね。あ、これね、そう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 、まあもともとカブトムシ用だったんだけど、そこに、ゼリーのカップをこれはね、うん、そう、こうやって入れて、でその上に餌を入れて置いたりしてます。あ、これね、そうそう、これもね結構ね時々、まあ、使うんですけど、これ70円だったかな。うん、この中にミルワームとかコオロギとか入れて置いとくと、うん、まあ、逃げにくいって、ちょっと高さがあるからね、うん、
はい、でね、これ水ちょっと入れるときね便利なんですね。そうなんです。これね、あのチビコオロギ、チビなんだ、あのカナヘビ、生まれたばかりのカナヘビとかが水ね、うん、飲みやすいから、うん、そうそうそう、ね、使ってますね、うん、あと何かな、あとねカルシウムとかね、これこうやってねいっぱいあるんですよ。そうなんです、いっぱいねキャップは取ってますね。でね、こうんこすくいの時にね、うん、ジャジャマのうんこすくう、あ、うんこすくう時とか卵すくう時ね、うん、という時に使って。パパは何のためにこれあんの？これはね、これなんだと思う、ね、これそうそう、これね、これなんでしょう。あ、マスクのね、一本の、そう、マスクの紐、これさ、すごい水分吸うのよ。なので、あの赤ちゃんコオロギとか、あとそのカップから下にあの出したい時とか、こうね、こう紐、ね、これを伝ってね、コオロギが降りてったりするの。結構ね、いろいろ使い勝手がありますね。こういうのもありますね。そう、これね、グラブパイって言って、これをね、あのお湯で、そうそう、ふやかして固めて、うん、あげるって。そう、これ結構ね、みんな食べるよ。カナヘビも食べるし、レオパも、チャチャマルも食べるね。はい、食べてます。それでね、ん？で、これ。これ100均の、化粧品コーナーにあるコットンなんですけど、これがすごくいろいろ使えて、ここに水を浸して、置いとくと、すごく水分補給にいい。あ、これね。ありがとう。これ冷凍コオロギ、うん、はい、冷凍コオロギね、これね、ちょっとあの熱くしてね、こうやって柔らかくしてからレオパとかにね、そうなんです、揚げてます。はい、そして、あ、大事な、これよく使う、これこれ2つ紹介して。これね、あのこれ捕まえるように必要なんですよね。うん、なんで2個あるんでしょう。こっちはあの傷つかないようにこうやって、ここはとんがってないか、うんうん、でこっちは捕まるときに器用だからね、うん、ここはこう捕まえやすいんだよね、やっぱこっちの方がね、うん、はい、そんな感じで2種類使い分けてます、うん、でこっちのとんがった方がかなりミルワームにいいです。あ、捕まえやすいね、うん、その通り。あ、これね、このね、カンカン、こういうのもね、これさっきのグラブパイを、作る時とかにね、うん、よくて、今冬だからこの中に入れて外に置いとくと結構いい感じで乾燥してくれます、うん、こんなところですか。うーん、はい、まあ、とりあえずね、割り箸とかね、スプーンとかこう、入れとくと使えて便利です。ゴムとかね、これもね、コオロギの、あ、そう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 、コオロギの給水用にね作ったんだけど、いまいちだったね。これね、ちょっと僕、餌の時ね、そう、このね、鉢底ネット100均のやつだけど、これもすごく使える。あのコオロギとかが登りやすいんだよね。でね、僕はこうやって使おうと思って。そう、そうなんです、賢い。こうやってそれをゴムで留めるのよ。そう、こうやって巻いたらいいんだよね。そうそうそう、これでゴムで留めるとね、まあ、ちょっとこれ高さあれだけど、あの別にこうくっつけなくても登ってくれるし、これね、とてもいい。なんかちゃちゃまるがさ、うん、上からさ降りるときにこれ便利だ、ね、便利ですね。で、まあこういう感じでペットボトルをね、入れ物に利用したりしてます。で、あとこれねこれなんで入る、そうそう、まあ乾燥剤かな、今使ってるね、標本にね、いい標本。そんな感じで、そんな感じ。それでこれ、こうやって持ち運べるのがいいんですよ、ね。あ、そうそうそう、このカゴね、このカゴもいいです。はい。あ、あれ持ってきた、あれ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 。そう。これ水ね。これすっごいよく使ってます。さっき、うん、あの紹介したあのね、スパリタね。そう。あれを、あれがこの正体なんです。正体。そうね、これが水を吸ってくれ。さっきのがこの水を吸ってくれて、うん、それでどっかに入れてくれ、そうね、そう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 、だこれで汲んできて、こっからレオパにあげたり、あのカナヘビのところにね、お水あげたり、シャナリにあげたり、チャチャマルにあげたりしてます。はい、これもね、結構力いるんですけど、こんな感じです。こんな感じです。ほら、パカね、こんぐらい、何してる時が一番楽しい？お世話。
やっぱりヘラクレスかな。ヘラクレスかよ。じゃあさ、幼虫ちょっとさ、最近また今度土変えてあげよう、うん、ね。はい、そんな感じです。これね、これこうやって入れて、これナイフみたいな尖ってるのがあるので、こうやって場所を合わせて、うん、上からね、シャキッとこうやって切ったらよくできます。そうなんです。半分になってね、食べるところも広くなると、大きくなると。じゃあ最後ヘラクレスの標本見せます。見せますか。これです、ヘラクレス。あ、そうそう、標本、標本なんですけど、うん、これね、あの色がね、前黄色と黒だったのが全部黒になったね。うん、何なんだろう、湿気かな。本格的にします。あ、大丈夫、開けれる、うん、こうかな、はい、こうやってほら開けてます。こんな感じで全部真っ黒になった。これね、前ね、うん、飼ってた、今幼虫がいて、うん、いるって感じですね。ですね、はい、こんな感じで、はい、たくさん育ててます。チャンネル登録とグーネもよろしくお願いします。次の動画もお聞きください。バイバイ。